ご覧いただきありがとうございます。近年女子プロゴルフ界では美人プレイヤーの相次ぐ登場で注目の的とされておりますが、その舞台の裏で不祥事が起こることもしばしば。今日は近年女子プロゴルフ界で起きた不祥事についてまとめてみましたので、ぜひ最後までご覧ください。1. 恋愛関係のもつれ。2015年ブリヂストンレディスオープンで事件は起きました。女子プロゴルファーの藤田光選手とキャディーの大江純一氏があろうことかラウンド中に大喧嘩を始めたのです。この一件によって日本女子プロゴルフ協会は藤田プロに厳重注意、大江氏には12日間の職務停止の処分を与えました。女子プロゴルフ界ではキャディーが選手と恋仲になることはご法度というのが暗黙の了解事項になっているそうで、その掟を破ってしまった人には白い目が向けられるみたいですね。 2. 客の財布を窃盗。2012年女子プロゴルファーの西村由紀選手が窃盗の容疑で逮捕されました。クラブハウスのロッカーから客のクレジットカードを盗み出し繰り返し使用していたとのこと。西村選手は2008年にプロデビューしましたが、4年間で稼ぐことができた賞金は約86万円。1年間で1円も賞金を稼ぐことができないプレイヤーは800人にも及ぶといいます。厳しい選手生活を強いられている女子プロゴルファーの悲しい事件です。 3. ゴルフ場スタッフに暴言。この事件は2019年マスターズ GC レディス初日に起こりました。劉律子選手がスタート前、ストレッチのため大浴場の脱衣所へ行った際の出来事です。通常はコースから提供されるストレッチ時に床に敷くバスタオルがないことでスタッフと口論になり、頭が固い、死ねと暴言を吐いてしまったとのこと。 LPGA からは厳重注意と3日間の新人セミナーの参加、さらに本人が事実を認めて謝罪し一段落しました。暴言を吐くという行為は理由がどうであれ決して許されるものではありませんよね。 4. 大会欠場で罰金100万円。2021年渋野日向子選手が茨城県で開催されたワールドレディース選手権サロンパス杯を欠場したことで罰金100万円が課されてしまいました。サロンパス杯では前回優勝者は必ず大会に出場しなければならないというルールが設けられております。海外メジャーツアーを優先しての欠場だったのですが、大会側はそれを考慮せず罰金100万円が課されてしまったとのことです。このルールに対してネットではルールを改正した方が良いという声や、ルールを破るのは選手以前に人としての問題など議論を呼ぶ結果となりました。 5. 突然の途中棄権。2010年のワールドレディースサロンパスカップで三塚優子選手がスロープレーで2罰打を受けたことに納得できず突然の途中棄権をしてしまいました。罰則の流れは三塚選手がティーグラウンドに到達した時点で前の組はホールグリーン上におり、まず注意が入ります。その後プレー時間を計測された際に三塚選手のプレー所要時間が遅延原因とみなされ2罰打の罰則が与えられたという流れになります。しかし納得できないと抗議しましたが認められず途中棄権。翌日に謝罪し事態は鎮火しました。 6. キャディーとの口論。2022年アースモンダミンカップで事件は起きました。大西葵選手とキャディーの大江純一氏があろうことかホール中に口論を始めてしまうのです。口論の内容は大江キャディーが同伴競技者の帯同キャディーに対し舌打ちをしたり大きな声で高圧的な態度を取るなど配慮を欠いた言動に大西選手が激怒。その後大西選手はキャディー変更を要請し大江キャディーは担当から外れました。試合後大西選手と大江キャディーには厳重注意が下され、ネットではどちらが悪いのかで議論を呼ぶ結果となりました。 7. 卵を産む。神谷そら選手はアマチュア時代に卵を産む不正行為をして失格となりました。卵を産むというのはロストボールや OB になった時に周囲にバレないようにボールを落としてプレーを続行することを言います。なぜ卵を産んだのがバレてしまったのかというと、以前から疑わしい行為が何度かあったようで同伴者が注意してそれを見ていたそうです。本人は認めていなかったのですが OB 杭の外側に本人の名前入りのボールが発見され言い逃れができず不正が認められました。現在は競技に復帰していますが世間からは疑念の声が上がっています。いかがでしたでしょうか。女子プロゴルファーは近年世間からの注目度も上がっているので不祥事が起きるとすぐに大きなニュースになりますよね。ゴルフファンとしては好きな選手が不祥事を起こすことは悲しいので
今後は不祥事が起きないことを祈るばかりですね。最後まで見ていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。